皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋拓子です。本日のテーマは、教室業の高額講座の成約率を高めたいなら〇〇をしてはいけないということについてお話をしてみたいと思います。昨今ですね、ディプロマの発行の講座とか、高額講座、いわゆる20万、30万、50万、70万とか、いろいろ100万とかもあるかもしれませんけれども、そういう講座をですね、制約率を高めたい、1人来て1人決まるものと10人来て1人決まるものでは、結局決まった結果から言うと1人なわけですよね。ということは、制約率が低いというと、それだけ集客の負荷がかかるということになります。で、皆さん多くの方が勘違いしているんですけれども、集客力と制約力はそもそも別物なんですよね。で、集客力がある人が必ず制約率が高いわけでもないんですよ。なので、例えば集める力がある人で制約率が低い人だった場合には、集める力をそれ以上に頑張るんじゃなくって、制約率を上げてしまった方が集める量変わらなくても利益が高くなる、これは想像できると思うんですけどね。穴の開いたバケツ、穴塞がないで水をいくら激しく入れようともたまらないんですよ。根本的な要因は穴を塞ぐことが必要であって、これは集客と制約の関係と非常によく似ていて、穴の開いたバケツ持ってる人は穴塞ぐことからまずやります。だから、自分がどのタイプでどの立ち位置にいるのかということを理解する必要があって、全く集客できてない人は穴以前の問題で水入れる場所がないから、そこはやっぱり同時並行で磨いていくべきだし、経験値によって制約率って高まっていくので、そうなってれば必要なんですよ。だけれども、それがうまくできない方に関しては、先に制約率を上げてしまった方がよほど早く効率的に動けるよね、というお話が、今日のお話なんで、高額講座の制約率、それを高めたいなら何はしてはいけないのか、逆に何をしたらいいのかっていうね、答えを言っていきますけれども、そんなお話を今日はしていきたいと思います。はい、では本題に入りたいと思います。まず、教室業の高額講座の成約率を高めたいならセールスをしてはいけないというのが答えです。セールスというのは、要はいわゆる世の中的にはクロージングと呼ばれているような領域に近いのかもしれないんですけれども、要は売り込んではいけないということになります。売り込まないのになんで商品が売れるわけっていう話になるんですけれども、要は相手がどう感じるかっていうところのニュアンスになるんですけれども、よくですね、世間一般的には、例えば熱がね、冷めないうちにその畳みかけるように、気持ちを煽って盛り上げてそのまま契約に持ち込めみたいな、セールスのマニュアル的なものを伝えているところ、それが本当に営業会社っていうところでもそういう言い方をしているところもあるし、あと教室業の企業塾とかでもそういうセールス手法を教えるところがあるのは知っています。で、全てそれを否定するわけではありません。確かに購買心理から考えると、気持ちが盛り上がっている時に畳みかけるように契約を持っていくっていうことを、熱が冷めないうちにっていうのは別にタイミングとして悪いことではないんですよ。ないんだけれども、売られた側というか案内された側が、自分から自ら喜んでそれを買いに行ってるのか、なんだかノリで買っちゃったのかっていうところって、結構その後のお付き合いにおいて大きな関係になってしまうので、基本ね、売り込んではいけないっていうのが私の持論です。はい。で、私の過去の経歴を言うと、私はバリバリの営業マンで、いろんな職種、個人対面営業、カウンター営業から訪問営業、訪問販売の営業、それは住宅業とか訪問販売もあったし、あてがわれた担当になったお客様の家をね、
お話をしながら、まあ、追加工事とかがあればご相談に乗っていくとかいうのもありましたし、法人営業っていう部分でいうと、まあ、企業さんをお尋ねながら提案書を作って、それを提案してってサービスを導入してもらうとか、場合によっては物を買ってもらうとか、まあ、扱うお金も、まあ、それこそ安いのだとそうだな、リフォームの時とかで1万円とか5000円くらいのもう販売から最大で言うと、まあ、5000万、7000万、1億とかそういう商品まで扱うし、個人が出す高い部分で言うと住宅とかだと2000万とか3000万の商品を扱っていたので、私が物を売る感覚っていうのは売ってる感覚がない状態で、まあ、高額のものを買っていただける状態になっていたということを作っていることができてたんですね。それが私の営業のスタンスでスタイルだったし、その方がお客様には喜ばれるんですよ。すごくお金を払ってるんだけど喜ばれるんですよ。搾取するように契約を取っていくと恨まれるんですよね。だからこのプロセスの違いっていうのは、すごく教室業の先生がディプロマを売りたい場合に全く同じプロセスを踏むことになるので、私のスタンスは売らない営業だったし、それで実際にトップセールスで表彰もされたことはありますし、売上高的にで、それをベースに、その考え方とか、まあ、クロージングっていうか、どういうふうにして提案してどういうふうに話を決めていくかっていう営業の、まあ、新人教育とか、男性の営業部員を教えたりとか、営業部長で動いてたこともありますので、まあ、それぐらい営業の人なわけですよ。だけれども全然ガツガツしてないです、はい、基本のスタンスはお客様が選び取って買ってくれるのがいいと思ってるので、推しが強い営業とかっていうのは営業としては二流三流だなと個人的には思ってます。一流の営業っていうのはただ見せるだけで相手が欲しいって言って買うっていう、これがやっぱり必要だなと思っていて、私はそちら方面の営業をやっていたということになるので、その極意は教室の業の先生が高額講座を販売する時にも全く使える内容なので、まあ、それをね、具体的にじゃあどうするんですかっていうことをお伝えしていきたいと思います。まず売らない買ったら買ってもらえないじゃないですか。じゃあ売るんですかっていうと違うんですよ。スタンスが売らないんです。だけど選んでもらうんです。欲しいって言ってもらえる提案はするんです。ここが大きな違いです。売るとこっちから一方的にこの商品は我が社の商品はとか、この商品はこうでこんなにいいんですよっていうのを必死に言うことになるんだけど、選んでもらうということは選ばせる選択肢を相手に与える、まあ、プロポーズっていうか、まあ、プレゼンテーションですね。これが必要になるということになるんですよね。ということはじゃあ何すんのって言ったら、知らなくてはいけないことはまず2つです。1つ目はお客様の現状ですね。まあ不満とか何か悩みを抱えてるとか、現状に対してのこううまくいってないなとか、何かそういうものが現状がありますよね。で、未来の姿です。それが何年後に設定するのか、半年後なのか、1年後なのか、5年後なのかは別として、その方が望んでいるなりたい姿ってあるとするじゃないですか。で、ここがまず2つを把握している必要があります。まずはね。で、その中のここからここへの階段、つないであげて登らせる階段のためにあなたの講座があるということを理解する必要がまずあります。だからこの切り取った商品の良さだけ言っても意味がないっていうことなんですよ。まず悩み知ってる、欲しい事情と理由を知ってる、このスタート地点を知る、そして叶えたい未来の姿を知る、その間に講座があるというふうに思っていただく、これがまず一番最初に認識しなくてはいけない大事なポイントです。で、これをするためにはじゃあどうしたらいいんですかって言ったら、聞くことが必要になるんですよ。相手の方がどういう状態で、なんでそれをそうしていきたいのかっていうことを喋るよりも聞くのが先なんですね。これできてない人結構多いですよ。で、私よくこうやって喋ったりとかもするから、さぞかし喋りの弁が立ってどんどん仕事通ってくるんだろうって思われるかもしれないけど、
あの多分私の営業に同行したことがある人とかは理解できるんですけど、私最初はほとんど喋らないです。はい、質問はします。相手に喋ってもらうから質問はします。じゃあ何の質問をしたいのかって言ったら、今の2つを知るための質問を雑談的に繰り返していきます。でおおよそ、あこの人はこういうことをしたいんだなっていうと方針と道筋が固まったら、それに合わせた私が持っている商品をプレゼンテーションします。全部は見せないです。いらないものは見せる必要がないと思っているので、その人にとって必要なものをチョイスして提案をするということですね。でそこが一発でドンピシャになれば本人が欲しいって言うはずなので、まあ大体そうするとおいくらなんですかとか大体聞いてきます。でその時に、まあ、値段は伝えるんですけれども、その値段によって引いてしまうっていう場合には、プレゼンテーションが足りないか、そもそもそういうお金に価値を見出してない方か、だから元々のサービスとのアンマッチが生まれてるから、そこは別に不快をしなくていいんですよ。でちょっと登れば頑張れる、例えば一括は無理だけど分割払いはできるって言ったら分割払いの提案すればいいとか、あとは家族に聞かないと分かんないって言ったら期限を決めて家族に聞いてもらったらいいわけで、要はその価格以前の問題で、だから割引しますからとか、あのそこを前面に打ち出してしまうと、内容というより金額に人が釣られてきちゃうことになっちゃうので、あの頑張んない人が来ちゃったりとか、まあ、頑張んないというのは要するに何かをね、あの要はその工学講座ってことは何かに生かしたいわけですよ。資格取って教室開きたいとか、今の内容にブラッシュアップしたいとか、何かしら要望と事情があってお金払うわけですよ。だけどその払うお金に対しての真剣さがない人を集めてしまうことになっちゃうと、後でクレームになったりとか、あとは余計なトラブルを抱えたりとかっていうことになってしまうので、最初から本気のいい人だけ集めた方がいいんですよね。そのためには売ってはいけないんですよ。これいいですよ、こんな風にいいですよとかっていうのは言わなくてよくて、その人にとって必要な価値を必要な量だけの情報を伝えればいい。欲しいと本人が言うまで私金額言わないです。大体だって欲しいっていうのがまず大前提じゃないですか。だから欲しいと言われるまではね、金額の提示ってしない。もちろんサイトに書いてあるものを説明するっていうような、そういう時にはもちろん言いますよ、金額の方は。だけれども、あの大抵言わないですね。だって別に欲しがられないものを言ったってしょうがないじゃないですか。いよいよ本当に欲しいと思うから価格検討しようかなっていう領域に入るから、ここを結構勘違いをして、あのなんとかの講座今なら 50% オフです、いかがですかっていう売り方をしている人、まあ、結構いらっしゃいます。あの私もやりますよ、 50% オフとかね、 30% オフとか。ただその時にはちゃんと目的があります。例えばモニターということで、1期生とかだいたい安いです、私の講座。だって声がないから声集めたいっていうのがまず1点と、本当にその講座を動かして、成果が出やすい内容になってるのか、あとは時間どれぐらいかかってあの見ていけば成果が出るのかっていうジャッジメントをするためには、正規のお値段よりはお互いにとって安めな形でトライアンドエラーできるっていう方がいいわけなので、そういう価格は設定しますよ。設定するんだけど、その価格ありきで売ってはいけないということです。あくまでも中身が良くて、だからどうですかっていうオファーであるべきだと思います。なので売ってはいけないんですよ。話を聞く、でそして内容をまとめる、で講座が役に立つ、どこの領域を見せるとその人が反応するんだろうって思いながら、そのメリットを中心にプレゼンテーションする。結果欲しいと言われれば、あとは調整するだけです。お金なのか日程なのか家族なのか反対なのかとか、いろいろあると思うんですけど、もちろんない方で自分に決裁権限があって行きますって言ったら、はい申し込みっていうタイプの人は別にそれをわざわざ待たせることはしませんよ。入りたいって言ってるから、申し込み書書いてもらって、お金じゃいつまでに振り込んでくださいねとかっていう話になっていくだけなので、まあ、その時に聞くべきものは、全部全てのプレゼンテーションが終わって、本人が聞きたいことの質問は全部聞きまくって、もう話尽きたよね、終わったよねっていう段階で、
いかがなさいますかって聞けばいいんです。そしたら行きたいっていう人はぜひお願いしますって言うし、あのちょっと検討したいですっていう人もいらっしゃいます。でちょっと検討はお金なのか家族なのかとか、だいたいそこら辺です。反対事情、お金の場合には分割払いとかができますけれども、分割でも厳しいですって言ったら追いかけなくていいです。だってあの分割払いの自分が最下限って思ってる金額すら払えないっていうことは、今タイミングではないので自分の口座に無理やり入れる必要はないということです。このあたりとかもあんまりセールスでは言われないはずなんですよ。売上取ってこい、制約取ってこいって言われるのが普通なんで、私はあのそこを自分で調整する人以外は別にいいと思っている。タイミングが悪いから、だからそこは無理はさせないというふうに決めているので、まずお金がっていう人の場合でそういう話ですね。あと家族が、特に旦那さんに聞かないとわからないっていう人は、冷やかしで来ちゃったから困っちゃって苦し紛れで断る言葉が見つからなくて言ってるタイプが一つ、もう一つは本当に旦那さんに聞かないとあの分かんないタイプの人で、その人は、最後の期限の日を決めてほしいんですよ。いつまでに回答をいただけますかっていうのをしっかり確認をして、その回答をもらうっていうことを、まあ、その人との約束にしたらいいと思うんですよね。だからそれが一つ、まあ、断られそうになった時とかは、追いかけるのか追いかけないのかっていうのはその人の真剣さによって背中を押してほしいっていうんだったら押してあげる時もありますけど、基本は必要なことを必要なだけ喋ったら待つだけです。回答を待つだけだから押しはいらないっていうことです。だからプッシュもいらないし、本人が冷静に考えればいいと思ってるので、当日の契約じゃなくていいと思ってます。私はというか、むしろ当日契約しなくていいと思ってます。よく考えて自分の意思で申し込む方が長続きするし、ちゃんと成果出すんですよ。熱に浮かされて契約しちゃった人って大概途中でしまったなとか思ったりとか、中にいない、いないですよ、そういうことを思わないタイプの人もいるんですけど、後悔するタイプの人が多い可能性があるんですよ。なぜならば熟考しないで熱に浮かされちゃってるからです。だから高額口座の場合ほど、期限が本人が欲しいっていうんだったら、その期限までは待ってあげます。で本人からやりたいですっていう言葉を引き出すっていう形で契約する方がお互いにとっていいし自然です。なのでよくね、習う時にね、もうこの日のその日中に契約を取ることみたいに習う人とかいるんですけど、別にそれは否定はしないんですけど、私のスタイルではないです。で私はこのスタイルを保って自分も楽だし、別に決まらないものはご縁がないわけですから、ご本人が決めることなのでどうでもいい。ただやっているのは本人が困ってること、なりたい未来、ここはしっかり聞きます。で自分の口座でそれが叶えられないっていう場合には、私の口座では難しいですっていうのも言います。でその代わりすごく信頼を受ける、あ例えば知っているコンサルタントね、こんな人はこんなこともやってるんで、もしかしたらこちらの方が合ってるかもしれませんとか、そういう話を伝えることもあるぐらいなんで、要は自分の商品を自分が恨んだためにそれを言うのか、相手の人のためを思って提案するのかっていう、この違いはものすごく大きくて、私は基本的に決まるときは決まるし、決まんないときは別に決まんないだろう、タイミングが合わない、内容が合わない、ただそれだけのことなんで、成約率はほぼ 100% に近いです。近いんだけれども、それは決めに行ってないからだと思います。選んでもらって必要なら買ってくださいっていうレベルの方が多分楽です。特に教室の先生セールスとか苦手じゃないですか。だからそういう面で、その押すようにして喋っていくっていうのをなくす方がおそらく自分的にも楽だし、私この方法でクライアントさんに教えて制約率がものすごく高まった人、 100% とか 90% とかの人たちも非常に多い状態になりますので、そういった面でおすすめなのはセールスをしないということになります。はい、ということで本日のまとめに行きたいと思います。教室業の高額講座の制約率を高めたいのであれば、セールスをしてはいけない。では何をしたらいいのかというと、お客様の現状を把握する、
なりたい未来の姿を把握する、その間をつなぐものとして自分のサービス講座の必要な側面をきちんとプレゼンテーションする。で、それに対して質問があればきちんと答える。最後聞くべき質問はいかがですか、この一言だけで OK です。だから決めてくださいもいらないし、今日中に答えくれないとあれ値段変わっちゃいますよとか、そんなセリフもいりません。はい、そのあたりセールスしたことがない人とか、無理くりに売って疲れちゃう人とかもいるんですけど、私はそれは反対です。なのでそういった観点でやっていただけるのがいいかなというふうに思ってますので、参考にしていただければと思います。それでは